どうもここです。よろしくお願いします。さあ今日はですね、なんと大阪市の自宅から兵庫県の西宮市まで行こうとママチャリで。で、ママチャリ旅がメインではなく、西宮市にある日本一低いトンネルね、日本一低いトンネルをくぐってみると検証しようじゃないかと。なんでそんな低いのか、設計ミスなのか、受け狙いなのか、技とか、ね、いろいろ検証してね、語ってみたいと思うんですけども、このマンボウトンネル、なんでマンボウトンネルというのか、ちょっとそれは分からないんですけども、ちょっと西宮市の、日本一低いトンネルをくぐってみたいと思います。それでいきましょう。レッツチュンバさあ、西宮市に入ってもうそろそろマンボウトンネル近くに来ました。このね、前が甲子園口の駅です。でこっち西側に何メートルか行きます。これこう横がこう JR 線路、こんな感じで、そうですね、ここ。えげつないな、これ。原付バイク、エンジンも停止。ちょっと降りて行ってみましょうか。さあ、ちょっと降りて通ってみます。これ、大人2人、絶対通らん。うわ、これ、きつっ。めっちゃきつい。これ、えぐない、これ。あかんわ、これ。トイミングから人来たら絶対無理やね。一人しか入られんよ、こんな。これは設計ミスじゃないのかな、わざとかな。受け狙い、うわ、腰痛い。めっちゃきついな、これ。うわ、これは、えげつないな。受け狙いか。設計ミスか。うわ、うわ、ゴール。ゴール。何やねんこれ。で、ここも電車が通ります。この下がマンボウトンネルと、あと2か所そういうところがあるらしいんですけども、ここが一番日本一低いんじゃないかと。別に日本一低いトンネル選手権をやったわけじゃないんですけども、ここが一番低いと。すごいなこれ、人運動やな、えげつない。すれ違われですねこれ、技とかこれ設計ミスやろ、受け狙いから。すごいな。はい、今くぐってきたんですけども、まあ設計ミスとかわざととかいうよりもやっぱりなるようにしてなったという感じですけども、やっぱり結構ね、一人しか入られなくて、あそこで交差することは無理です。子供2人ぐらいだったら いけるかもしれないですけども、運動になりますね結構ね、あそこで。意外と人通りが多かって、まあみんな普通に通っててびっくりしたんですけど、これね、あの日本一低いトンネル、ちょっと面白かったですけどね、わざとではないですね、なるようにしてなったという感じです。あとね、2箇所あるらしいんですけども、それはどうなんですか、どこに行ったらいいか分からないですけど、まあ、とりあえず日本一低いと、ね、日本選手権があったわけじゃなくて日本一低いっていうところは、ところで行ったんで、ちょっと面白かったけど、また来ようかな。あれは腰の運動なのかな。
リンボーダンス、あ、リンボーダンスでマンボーなんで、それはないと思うんですけど、まあ皆さんも西宮に来ることがあったら一回寄ってください。 JR 甲子園口からもう 100 メートルぐらいで西側に部屋あります。 JR のトンネルです。それではまた、チュンボー。